くみちゃん、これお座りして、お座りはお座りして、はい、こうだ、よし、はいよ、はい、キレキレするよ。いいね、うん、キレキレする。食べてていいよ、大丈夫よ。よし、はい、こうだ、こうだ、よし。あんまり抜けないんだよね。あ、でも少し溜まってるかな。少し溜まったのかな。おーいし。大丈夫よ。食べてて。気持ちいい？よし。あるかな、毛がついてるのがわかるかな。いいとこにね。あんまりでも取れてないんですけど、とりあえず掃除機で取ってみたいと思います。ちょっとごめんね、うるさくなるよ。はい、取れましたかね。綺麗になったかな。先っちょについているこれちょっと取り外せるんで、ここにつけて、これダメやってみます。何やってんの、くるみちゃん。掃除機だよ、それ。あ、綺麗になりましたね。やっぱり先っちょの方がいいのかもしれないね。まあでもそんなに感じで以上です。おー、ツヤツヤですね。尻尾ほら見してもらう。あららら、かわいい。